皆さんこんにちは。ジャズシンガーで英語発音指導士の杉山千恵です。ジャズスタンダードナンバーに出てくる英単語の発音をブラッシュアップしていきましょう。発音が良くなると歌もグレードアップして聞こえますのでね、皆さん、一緒に練習していきましょう。ということで今日取り上げる曲は All of You です。皆さんご存知ですか？前に All of Me 取り上げましたけれども、今回は All of You です。 All of You のね、中からですね TH、 このね TH で終わる単語たくさん出てくるので TH の練習をしてみたいと思います。All of You の B メロに当たるところですね。こちらどんな感じかというと The eyes, the armsThe mouth of you, the east, west, north and the south of you. さあ、TH いっぱい出てきましたね。今回はですね、無声音の方の TH の方だけ取り上げたいと思います。さあ、どこかわかりましたか？ Mouth、口、そして North、北、South、南、この3箇所ですね。TH たくさん続けて出てきました。さあ、じゃあ TH、これね、日本語にない発音なので、皆さんね、すごく難しいなと思われてる方多いんじゃないでしょうか。TH だけ練習してみましょうか。TH はですね、上の前歯とベロの間から息を出す。これが TH の発音になります。やってみましょう。ね、この、よくね、舌を噛むなんていう風に習った方いらっしゃいませんか？噛んじゃうと息が吐けないので、噛まずにちゃんとね、隙間開けて、その隙間から息を送り込んでください。さあ、これが TH の発音になります。じゃあ、この TH までの発音と、この TH をドッキングしてみましょう。まずは口、マウスですね。mouth, mouth, mouth. じゃあ、北です。north, north, north, north. 南です。south, south, south. さあ、どうでしょう？こんな感じでね、まずは、TH だけ練習してもらって、それまでの発音とだんだん合わせていく。そういう練習をしてもらうと言いやすくなってくるんじゃないかと思います。どうしてもね、言いにくい人はですね、いわゆる歯と歯の間から、息が出る S の発音ですね。S の発音で代用しちゃってると思うんですけれども、やっぱり TH と S はね、だいぶ聞こえ方が違います。なので、TH の発音しっかりできるようになってもらうと、さらに歌もかっこよく、そして伝わりやすくなると思うので、皆さん頑張って練習してみてください。The eyes, the arms, the mouth of you. The east, west, north and the south of you. じゃあまた、バイバーイ。